実は枕の高さで睡眠の質が大きく変わるって知ってましたか？高すぎる枕は首に負担がかかって肩こりやいびきの原因に。逆に低すぎる枕は頭に血が上って寝つきが悪くなります。理想は立っている時と同じ首の角度を保てる高さ。横向きなら首と肩の隙間が埋まる高さがベストです。合わない枕で眠れないのはもったいない。自分に合う高さを探してみましょう。睡眠や休息に役立つ豆知識をお届け。気になったらフォローして快適な眠りを手に入れてくださいね。